全国各地から集まった起業家の卵である学生たち、そして起業家たちがチャンスをかけて競い合う華麗なる事業計画バトル、起業家甲子園、起業家万博。NICT 情報通信研究機構は全国各地における ICT 分野のスタートアップ支援を行っています。起業を目指す学生や有望な起業家が段階的にチャンスに近づけるよう、発掘、育成、そしてコンテストの3つのフェーズで支援しています。その最終段階が起業家甲子園、起業家万博です。NICT では全国各地の自治体や大学をはじめ各種団体と連携、ベンチャーキャピタル、ICT 業界などの著名人をメンターとして全国に派遣します。各地域で開かれるスタートアップイベントで学生や起業家を発掘、選ばれた学生や起業家のみが起業家甲子園または起業家万博に出場できるのです。発掘した学生や起業家を一人の ICT メンターが担当し、事業計画のブラッシュアップを行います。全国から選ばれた学生や起業家と担当するメンターが集まり、事業計画を発表。著名な投資家たちが選んだ最も投資したいと思う学生や起業家に最優秀賞として総務大臣賞が授与されます。ベンチャーキャピタルをはじめ業界有数のメンターがメンタリング、豊富な経験を直接吸収できます。資金調達やネットワークの拡大などベンチャーキャピタル業界に人脈を築くチャンスがあります。さまざまな企業が協賛するためビジネスマッチングの機会もあります。大切なのはあなたの夢をどんな商品・サービスにして世の中に届けるか。起業家甲子園・起業家万博はあなたの夢や目標を応援します。NICT 情報通信研究機構では日頃から ICT に関するさまざまな研究開発を行っています。 NICT 発ベンチャーは研究者が自ら立ち上げた企業です。 NICT の研究開発成果を製品やサービスにして世の中へ提供しています。より豊かで便利な社会を実現するために、これからも NICT は研究成果の普及に取り組んでまいります。